たまったものだって。ああつまり魔鋼炉があるってことはマテリアもムフフよっしゃ張り切っていこう。ユーヒ俺たちもう仲間勝手なモノすんだ。あ？なんで？そうだ。歌っていいですか？背中を描いていいですか？耳はじていいですか？でもいいところの方が多いよ。悪いところが49で50みたいな。もう少し差があるかな。バスは45で50の。ああ、アリス大丈夫かな。ごめん足重くて。少し休もう。でも急がないとマテリアじゃなかったクロマント逃げちゃうよ。そうだ、私が先に行って偵察してきてあげる。みんなは後から来て。じゃあ後で。シュン。後でじゃねえよ。心配だから私も行くね。バレットなんだか様子が変だし。頼む。上で待ってるからゆっくり来てね。うん、ありがとう。
を急ぐ。届け。備えろ。じゃあ、気を。いいところ見せなきゃ。そうだって。頑張れ。
飛んでけ。いただきます。
連携しよう。はいはい、それ当たれ、もらうね、やっ、えい、それ無駄無駄よ。
エアリス、どうだ？アリス、背中、押してる？山に歓迎されたようだな。そうなの？そっか、ヤッホー、よろしくね。レッド、適当なことを言うな。初心者にありがちな現象だ。最近の登山者はマナーがなくてな。我慢こう。あんたたちの部屋ね、今日はいつになく登山客が多いんだが、誰も挨拶してくれなくてね。具合が悪そうなクロマントの男たちがいたから声をかけたんだが、無視されたよ。さあ、登山のマナーがなっとらんよ。
調子に乗る。落ち着いて。お任せあれ。それは。冷たいよ。これで跳ね返そう。やっ。連携しよう。はいはい。飛んでけ。ほい。やっ。そうね。当たれ。やっ。くよろけてる。へっ。さあ、頑張ろう。やっ。起動ってことだ。
降りて。俺たちを追ってきたのか。はい。違う違う、こいつらジュノンで迷子になってたんだよね。回収して運んでたら急に騒ぎ出してさ、だから降ろすことにしただけ。どうして突然騒ぎ出したのか不思議だったけど、まあいっか。考えるのは私の仕事じゃないし。じゃあもう帰る？私と先輩はね。変化をつける。
こ。え？任せるぞ。やってやる。これで仕上げだ。切り崩す。くっつけ。チェ。私の出番。迷惑な働き者だね。急ごう、バレットたちが待っている。続いて
ヒュージマテリアプロジェクトの話をしよう。各市の魔鉱炉で同時多発的に異常なエネルギー反応が検知された。各データを詳細に分析したところ、巨大な生命体が存在する可能性が極めて高い。はい、という結論に達した。おー、我が愛しのウェポン。古い記録にその名を確認した。星に危険が訪れると出現する怪物だ。体内に巨大なマテリアを内包する。いや、巨大なマテリアが生体化したというべきか。その存在を知って以来、恋焦がれ探し求めた。まさに星と生命の、この手でなぜ組織のひだの奥まで調べ尽くしたい。この科学の目で。なんだ。今回のプロジェクトでその夢も叶う。ヒュージマテリアをこの手に掴むのだからだ。納得できないわ。ウジマテリアの人工生成技術はあと少しで実用化できるのよ。もちろんそれは知っている。このプロジェクトはあくまでも天然物の回収が目的だ。ビルのロビーにでも飾りますかな。マテリアなんぞどうでもいいが、抜け殻の方は私が引き取るぞ。ねえ社長、本当のことを教えて。ウータイが狙っている。それを先に言ってくれなくちゃ。アイデフカ、軍を借りるわね。精鋭を用意してやる。ルーファウス社長。なんだ。プレジデントにはお答えいただけなかった質問があります。同じ質問をしてもよろしいですか。アバランチの活動に乗じた魔鉱炉の爆破、続く7番街プレートとスラムの破壊、共にプレジデントはネオミッドガル計画の一部だとおっしゃっていました。しかし実際にはネオミッドガル計画の根幹をなす約束の地は見つかっておらず、正体さえ、うん、親父は年を取った。そして焦った。あの暴挙の理由はそれ以外にないだろう。いい機会だ。あの件に関しては私も疑問に思っていたことがある。なぜ誰も親父の強行を止めなかった。私は神羅カンパニーを変えたい。より高く、深く、広く、早く、強く、固く。親父と共に戦ってきた君らには大いに期待している。私には親父に見せた以上の忠誠を見せてくれ。
はい。開けておくれ。エルミナ、ザックスだね。ああエアリスは上に。家に連れて帰るよ。あの家はシンラが見張ってる。何度か見に行ったんだ。もういないよ。向こうもそれどころじゃないんだろうね。でもあんたじゃ世話できないだろ。いやそんなことないって。俺ずっとクラウドの。できてないよ。見てごらんよエアリスの肌、カサカサじゃないか。それにこの汚れ。悪いね。置き手紙を見て覚悟はしてきたけど、やっぱりこんな姿見るとね。うん、車椅子を借りてきたよ。エアリスを乗せて、クラウドはあんたがおぶって、それで行けるだろ。ああ、行けると思う。それ、エアリスの。ああ、知ってるよ。あれ？エアリス？どうしたの？エアリス！エアリス！
なあ、エルミナ。なんだい？何が起こってるんだ？世界が終わる。みんな。そう言ってるよ。エアリス、ミッドガルってどっちかな？方角的には東だ。向こうだな。お母さん元気かな？俺が会った時は元気だった。心配してたけどな。親不幸だね。私、事情を話せば分かってくれるさ。説明大変そう。お待たせ。大丈夫？うん、いい汗かいた。偵察はどうだった？異常なし。ついでにマテリアもなし。マコールに着く。ねえ、早くマコールへ行こう。ねえ、あの黒マントの人たちって何なの？シンラの犠牲者だ。
じゃあ私たちウータイと一緒だ。え？どういうこと？ウータイはね、シンラにあちこち爆撃されて、街もみんなもボロボロにされて、その上インチキな条約を押し付けられたんだ。平成はウータイも歓迎したんだ。ジジイたちも勝手に受け入れたんだ。昔から国のことを全部決めてて、みんなおとなしく従ってきたけど、こればっかりは不満爆発。そんな怒った国民が期待したのが、グレン大佐とその仲間たち。元ソルジャーで脱走兵のサンバガラス。初耳だ。錆びついた足かせみたいなしきたりをぶっ壊してウータイを元気にしてくれたんだ。そこに大佐たちが信頼するスフール総督って人が合流して革命が起きたってわけで、暫定政府が誕生したの。革命か、やるじゃねえか。どうして暫定政府なの？本当の政府はシンラとの戦いが終わってから国民全員で選ぶものだからって。だからね、私たちは暫定が取れるように頑張ってるわけ。燃えるっしょ。どうしたの？置いてくよ。考えろ。俺たちは先に行く。その言い方、また来るよ、ウェポンちゃん。それまで元気でね。ウェポンってのが現れるほど、シンラが星を追い込んだってことだよな。つまりアバランチの主張は正しかったってわけだな。あ、そうだろう。ああ、でも危
機の原因はシンラだけじゃない。セフィロスだね。うん、行こう。星を助けないと。そっちは任せる。羽橋だ。下げないと渡れない。どうしよう。飲んだよ。バレット、何か知ってる？あそこにある操作室で発祥を下ろせる。どうやって行くの？炭鉱を通る。長いことほったらかしたから中がどうなってるかわからねえ。おい、橋下げてやっから、ちょっと待ってろ。魔法の影響かもしれない。しばらく休んだ方がいい。クラウドは休ませて、私たちで橋を下ろしに行かない？うん、そうだね。
そいつへ連絡するからよ。それまでゆっくり休んだろ。よし、そんじゃ出発。動かねえ。
きっとね。はい、決勝決勝だ。いただき、はい、きっとね。ガチャン様、ご苦労ご苦労。
そっか。よくも。よし。Yeah.
ダインと、いや、なんでもねえ。さっさと橋を下ろしまうぜ。クラウドたちに連絡だ。
線路かなり古いけど、パイロットたち大丈夫かな。よほどのことがなければ崩れない。わかるのか。ああ触れば。あ、知ってる。犬や猫、足の裏でいろいろ分かっちゃう。できる限りのことはやった。本当？揺れない？まあ、ありがとうよ。すぐに合流するぜ。そんじゃ、トロッコで大冒険といくか。大丈夫、揺れない、揺れない。よっ。ん？うん。よしよし。行くぞ、振り落とされんなよ。どりゃ！
シュシュッ。よりは平気。クラウド、ちゃんと線路を点検してくれたみたい。くっ、物足りね。無事だったようだな。おかげさまで。助けたらついてきちゃった。あれ？ツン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 、そっくりでしょ。クロピオって言うんだよ。よろしくね。やめてくれ。一番だ。元気でね、クロピオ。行くぞ。
っと誰かと思えば、またバレット様にお会いできるとはね。どの面下げて戻ってきたんだ。ほら、歓迎してやるぜ。何すんの。いいんだ。でも行くぞ。いいだ。お嬢ちゃんたち、そいつについていくと死んじゃうよ。クロマントいねえな。今でもあの日のことを夢に見るんだよ。ああ、酒がなくなっちまった。お前、買ってこい。お小遣い欲しい。お前が行くよ。そんな金どこにある。なんだ、客か。他の町から追い出されてきたか。また金に目がくらんだか。言わせといていいのかよ。気にすんな。誰かさんのおかげ。お願い、さっさとしてくれよ。出て行けよ。バレット、大丈夫？ああ。新しい嫁さんかよ。信じられねえ。自分だけ面白おかしく暮らそうってか？ギフ。すっかり変わっちまったよ。あ、ねえ、みんな、ちょっと寄っていい？挨拶したい人がいるの。
5年前私はニブルヘイムからここに運ばれてシロン先生に助けてもらったの。ああ、ティファを治療したのはシロン先生だったのか。来て。惑わされるな。私だけがお前の真実だ。セフィロス！何やってんだお前。何事だ。バレットじゃないか。おお、先生。久しぶりだな。何年ぶりだ。ずいぶん物騒なものをつけたな。ま、元気そうで何よりだ。ああ、先生もな。あちこちガタが来ているが、患者を見れば元気が出るよ。それと、覚えてますか。もちろんだとも。リファ、立派になって傷はもういいのか。おかげさまで。あの時は本当にありがとうございました。先生がいてくれなかったら私は今頃。いや、あれは運が良かった。ちょうどシンラのヘリがいてな。シンラですか。覚えていないのも無理はないが、連中も悪い奴らばかりじゃないよ。ティファ、君の命は人々の善意でつながった。それを忘れちゃいけない。無駄に使うことはわしが許さんよ。はい。しかしなんだ、不思議な組み合わせだな。おう、そうだ、ちょうどいいところに来た。手伝ってくれ。あの患者から血を取りたいんだ。暴れないように抑えてくれか。この連中の症状は麻酔中毒のものだ。ただ血液を調べてみたところ、奇妙なことを見つけてね。何か分かったのか。血液の中にわしの知らない成分が入っている。正体は分からんが、似たような血なら見たことがある。その目はソルジャーなんだろう。元ソルジャーだ。ソルジャーは職業ではない。一度なったら死ぬまでソルジャーだ。ええ、血をくれんか。断る。わしはね、彼らは劣化したソルジャーではないかと考えている。あくまでも仮説だがね。実際のところはもっと調べてみないとわからん。クロマントは他にも来たんじゃないか。ああ、来た来た。怪我をした連中は保護したが、他はゴールドソーサーへ向かったらしい。ゴールドソーサーだ。ああ、理由なんか知らんぞ。わしに聞くな。あの少女が大人になってあのバレットと一緒に戻る、俺はどんな暗示なのかね。考えてもわからんか。ねえ、ゴールドソーサーってあの有名な毎日がお祭りの遊園地でしょ。行くんでしょ。ユフィ、目的はクロマントだ。イエス、クロマント。ゴールドソーサーに行くなら、この先にロートを押せ行くなら。
見つけ、あとはレシピド。兄貴、あとはレシピド。チップはど、おお、熱々のシャワー。うん、じゃ、ジョニー。ああ、いや、あと一人。え？シーサイドジョニーに伝説の門、砂漠の方へ狩りに行く。あいつ、兄貴。おい、行きます。それじゃあ、俺たちはボイラーを、ジョニーのこと、よろしく頼ます。兄貴、何してるんですか。お前こそ。実はリホンベリキングの王冠をバシッと、ここから先、この先でトンベリキングを見た。でもここから歩きじゃ無理なんすよ。兄貴、もし砂漠へ行くこと、トンベリキングの王冠をなるべく傷つけないよ。まずは砂漠に入る方法を探さなきゃ。くぅ、音、俺いつまでも待ってますから。トンベリキング、これいつまでも待ってますから。
砂漠に出たっていいことだ。クラウドさんもいらっしゃる。ご存知かと思い、世界中のこの村を見ていると時代の流れの残酷さを感じます。
出番だ。アレクサンダーの攻略、お見事。これからは聖なる要塞が皆さんを守ってくれます。
落ち着け、そこだ。
例の勝利、お見事。あ、もうクラウドさん、最近ワールドレポートなんか
ピアノの今朝日きついのくれよ。なんだてめえ、ミッドからのアウトサイダー。ドゥだ。お、いいぜ、いいか。実はよ、おそんで、あら、なんだよ、ちくしょう、覚えてやがれ。次は絶対に投げることだ。投げねえぞ。今、星を救うために行動せよ。実は厄介なことになる。クロマントの男は預かった。受け渡し方法は誘拐。わしがクロマントを研究しているのを知って買わねえ。どうするつもりだ。さびれた診療所に。いや、そこでだ。お前さんらにクロマントの救出、人間など足元にも及ばない中でもいかにも効きそうなその班。まあ、おだてに乗るな。まずはどうする。ただの手紙だ。何もわからんと。あんた、クラウド、これは香水か。おお、頼もしいな。おっと、そうだ、クロマントの体液にだけ反応するライトだ。捜索の役に立つかもしれない。クラウド、行くぞ。匂いははっきりわかるのか。我が一族の嗅覚は人の7000倍と言われている。キーとなる香水だけでなく、汗や体臭、まとっている衣服の匂いなどを分析し、一体的に組み立てる。さらに混ざってしまったノイズをより分けることも必要だ。俺はどんな匂いがするんだ。モンスターを切り刻んできた青年の匂い。あまり良さそうじゃないな。気にするな、私にしか。お前なんだろう。暑さに。来るぞ。気は抜けない。集中していく。ちっ、落ち着いていけ。仕方ないな。レイキ上手。レイキ上手。寝られる。
犯人の匂いはあそこに続いているようだが、まずいな。どうした？いや、人。うん？どうしたの？匂いが違う。もしかして。残念。あ、そうそう。黒いマントを着た男を見なかったか、そういえばそんな格好をした奴がチョコボ車で洞窟の方へ行くのを見たな。実は私の鼻にも一つだけ弱点が。なんだ？食欲に負ける。今もまだ漂う肉の香りに引っ張られている。しばらく私の鼻には期待しないでくれ。笑ったな。レッドを巻くには肉を焼けか。クラウド、見ろ。誘拐犯を探す。シロンにもらったライト使ってみてはどうだ。黒マントを見つけたとして犯人はどうする？黒マントを連れ戻す。それが白に見えた。犯人のことは何も言っていない。やるか。犯人の出方を見て決めよう。承知した。
私たち誘拐する。わかりません。私もしかこの匂いバレちまったか。この変装を見る。誘拐したクロマント、教えるわけ。俺たちを誰だと思って。エリー、バロー様だ。白金はいくらかしら。集中していく。危機の備えか。
シロンのところへ帰ろう。 ご苦労さん、助かったよ。多少傷が増えているが問題ないだろう。ソルジャーが劣化するというのは本当なのか。ああ、正直なところわからん。ソルジャーの情報はほとんど公開されておらんし、信者以外の医師がソルジャーを診察する機会もそうそうある。だからむしろ 自覚や兆候がある。問題ない。ソルジャーは比較的新しい。悪影経年によるソルジャーの予定。やっぱり断る。<笑>ま、気長に待つことにせれよ。さて、 クロマントは確実に増え、クロマントとソルジャーの血を比較したいんだがな。休む。 ロルフが強い。こいつはどこ？ロルフがお兄さんとこ。そっか、違うの？ロルフが鬼。
のロルフ。実は俺たち今度テレビに出て一緒に頑張ろう。クラウドさん、マテリアの開発を進めてみてはいかがでしょう。落ち着いていけ。おう、引っ込んどけ。ヒャッフ、オラオラオラ、残さず食らえよ。行けんの。頑張るね。ここからだ。決める。
皆さんのバトルデータが着。それでは。